はい、つながってますでしょうか？はい、皆さんこんばんは。本日も、プリンセスママになるためのステップアップサロンから配信させていただきます。ときめき集客コンサルタントの飯村ゆり子です。はい、今日もサロン内と、あと私のね、フィードの方でもちょっと配信させていただきますので、30分程度になりますので、よければ見てってコメントいただけるととても嬉しいです。はい。じゃあね、連日ちょっと対談ライブさせていただいてますけどね、本当に素敵な起業家さんと、ライブさせていただけていますので、皆さんにもね、有益な情報をぜひお届けできるんじゃないかなと思います。今日もね、本当に素晴らしい方、ご招待させていただいておりますよ。特に、ちょっとね、オンライン化しようかなとか、オンライン化難しいなって思ってたりとか、パソコン苦手だななんて思ってるね、ママさんだったりとか、起業家さんの皆さん、今日はね、必見だと思いますので、ぜひ見ていってください。はい。ということで、お呼びしたいなと思います。はい。本日はパソコンスキルコンサルタントの山本和美さんをご招待させていただいております。和美さん、お願いします。こんばんは。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい。素敵な笑顔の和美さんを今日はご招待しております。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。よろしくお願いしよます。ろしくお願いします。はい。ぜひ、もうね、気になりますね。パソコンスキルコンサルタント。これ私に必要じゃないって思われた方、いらっしゃるんじゃないかなと思いますので、ぜひコメントなどいただけると、あとね、質問なんかもぜひね、寄せていただけますと、かずみさんからね、有力情報たくさんいただけるんじゃないかなと思いますので、ぜひ、どんどん入れていってください。はい。では、かずみさん、はじめましての方もいらっしゃると思いますので、ぜひ、自己紹介お願いします。はい。はじめましての方もいらっしゃると思います。大阪に住んでいます。パソコンスキルコンサルタントの山本和美と申します。セミナーとかレッスンをオンライン化するにあたって、パソコンのスキルって必須なんですけれども、ちょっと苦手かなっていう方に、自信を持っていただけるようなサポートをしています。よろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。はい。ねえ、ちょっと苦手かなって思ってる方多いじゃないですかね。うん。私も本当に、もともと幼稚園の先生やってたので、全くパソコンはいじってこなかった人でしたので、さすがにもうね、起業何年も重ねてきましたので、ある程度はできますけど、もう本当にね、起業初期なんかは早く和美さんに会いたかったなっていう感じですよね。はい。小泉さんはもともとあれですか、パソコンがお得意だったんですか？私ね、エレクトーンをしてた関係もあって、パソコンを始めた時点、Windows 95から始めたんですけど、もうそのスタートラインの時に、もうコンピューターミュージックにハマりまして、コンピューターミュージックばっかりやってました。なるほど。はい。じゃあもうそこら辺からハマり始めたというか。そうですね。ちょうど着メロをね、作るのが流行った頃からどんどんね、そう。携帯のね、着メロ、Windows 95、スタートしてすぐぐらいから、着メロを作れるって、パソコンで作れるから面白いって言って流行になったんですよ。確かに。そう。で、その辺からね、どんどん、コンピューターミュージックも進化していって、で、なんかいろんなことができるようになって、で、私、バスティンピアノパーティーっていうね、子供の幼児用のね、ピアノテキストあるんですけれども、その伴奏のデータを作って、ヤマハのコンテストに出したんですよ。そしたらそれちょっと賞をもらって、で、なんか、そこからね、なんか、ヤマハで売ってくれはるようになって、そう、なんかね、それが嬉しくってね、コンピューターミュージックばっかりやってました。すごいですね、それ。はい。もう選ばれたんですね。なんかね、そのテキストを、日本全国回って、
研修されてた先生がすごく気に入ってくださって、うん。で、宣伝してくれはったんで、買っていただけて、はい。でもうなんかこっちもそれにどっぷりハマってました。最初、ピアノパーティー A 作ったんですけど、結局 B、C、D で全部作った。すごいですね。そうなんですね。それがきっかけなんですね。はい。それがまあ一番ハマったきっかけです。もう面白くて仕方がなくて。気うがついたらーん。朝みたいな日が何日もありました。すっごい懐かしいワードでしたね、着メロってね。そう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 。へえ、そうなんですね。じゃあ、私もエレクトーンやってたんですよ、実は、ちっあ、そうちゃい時。なんですね。うん。うん。もうじゃあ、エレクトーンの先生が職業としては初っていう感じなんですか？いや、もともと小学校の先生になりたくて大学に行ったんですけど、うちょうん。どね、その私らの上がいっぱい余ってきてて、はい。子供が減ってきた時代だったので、こうぐっとこう採用を減らした時代に卒業したので、うんうで、ん。まあ小学校を希望してても中学校の音楽の先生になってねみたいな、そんな時代やって、うで、ーん。中学校はちょっとね、音楽がちょっと荒れてる状態になって、もう中学校は絶対パスと思ってたので、じゃあ小学生に教えられるんやったらヤマハ音楽教室で先生しようと思って、で、ヤマハでエレクトーンを教えて、家ではピアノの先生をしてました。へえ、そうはい。なんですか。小学校の先生自体はやられたことあるんですか？そう、ずっと家でそのピアノの先生してたんですけど、それとうん。コンピューターミュージックの仕事をしてたんですけど、うんうん。43歳の時に、友はい。達から採用年齢引き上げられてるから受けられるでって言って、あんた向いてんのになんで受けへんのって言って、うんうん。たまたま連絡くれたんですね。はい。何って、今から行けるみたいな。でも一旦自分の中では封印してたんですけど、やっぱうんうん。りね、小学生に音楽を教えるって、私のずっと夢やったんでね。うじゃあ、ーん。受けようと思って、1年目は春に聞いて、夏に受けたから、もう即撃沈やったんですけど、2年目に通って、で、45歳スタートで小学校の先生になりました。ええ、そうなんですね。じゃあ、今も現役なんですか？いや、去年の春に退職しました。ちょっと早めに退職しましええ、そうなんですね。じゃた。あもうはい。今はパソコンスキルコンサルタントとしてはい。本格的に活動されてるんですね。はい。ええ、すごいですね。なんかね、いろいろ経験されてるっていう感じですね、そうするとね。なんかね、いろうんなとこへ、ん。いろんなものにハマるタイプなので、なるほど。はまりやすいタイプなんですか？多分ハマりやすいタイプ。でもそれね、極められるってすごいですよね。でもやっぱりパソコンがやっぱ一番長くハマり続けてたなって思いますね。ううん。あ、ーん。まあ、ピアノはもうちょっと長いですけどね。うんううんうん。ん。へえ、面白いですね。はい、皆さんぜひコメントお待ちしております。ね、もともとそのエレクトーンの先生をやられてて、で、小学校の先生も経験されて、そこから、はい、パソコンの先生になったっていうね、面白い経歴かなと思いますね。ねえ、何かね、質問などあればぜひコメントお願いします。お願いあとはね、します。どこから見てますとかね、こっから見てますよ、なんてね、コメントなどもぜひいただけると嬉しいです。はーい。ということでね、そんな、今、パソコンの先生としてやられてるかずみさんですけども、なんかね、オンラインサロンがすごい大人気だそうですね。そうなんですよ。あんなにたくうん。さん集まるとは予想もしてなくって、私の方ね、がびっくりしてます。そうなんですね。はい。どんなサロンなんですか？あ、あの、どっちかって言ったらね、パソコンのスペシャリスト向きというよりも、うんうん。あの、こう、まあ、今までね、お仕事されてたけども、このご時世でセミナーとか、レッスンをね、オンラインでやっていかざるを得ないので、うん。苦手と思って、まあ、封印してたパソコンもやらざるを得ない状況になった。でも、苦手だし、周りに聞ける人もいないし、うん。でも、困るわっていう人、割と周りにいらっしゃったんですね。うーん。で、なんか、そういう人たちに、もしよかったら、ちょっと勉強会するよ、みたいなんで声かけたらめちゃくちゃ喜ばれたんですね。うーで、ん。この辺って
ニーズがあったんかなって、あんまり自分自覚なかったんですよ。パソコン全然抵抗なかったし、でも、それで言われたのは、パソコン教室とかに行くとね、一通りのことは教えてもらえる。でも、それって私の仕事にすぐに役立つことじゃないから、今これが知りたいっていうのを教えてくれる場所っていうのがなかなかなかったから、すごい助かるっていうのを言われたのと、あとは、なんていうのかな、パソコンできる人っていうのはなんか難しいことがわかる人やから、難しい説明は教えてくれる人いるけど、もうとことんわかりやすく言ってくれるのは、やっぱり小学校の先生してたからねっていうのは言ってもらえる。これはすごい私にとってはありがたい。そうやったみたいなるほどね。やっぱりあれですか、起業家さん向けで結構やられてるんですか？そうです。どっちかって言ったら個人事業主でやられてる方対象かなって思っています。もうね、バリバリね、会社のシステム化とか、オンライン化とか、そこら辺をね、こう、守備範囲にされてる方いっぱいいらっしゃるんですけど、私そこっていうよりも、個人事業主として頑張っていきたい。でもパソコンネックっていう、その辺の方のお役に立てたらいいなって思ってます。ねえ、もう個人事業主パソコン必須ですからね。必須ですね。なんか業種としてはどんな方が多いんですか？私のその、お助けルームにおいでになってる方は、セミナーの講師の方が割と多いですね。セミナー講師の方が。セミナー講師。はい。そうなんですね。もうセミナーって言ったらもうパワーポイントとかね、必須ですよね。そう。だから、パワーポイントを、やっぱりどんどんね、オンラインでやっていくから、またちょっとリアルの会場でするパワポと、またこうやってズームで見せるパワポとってまた少し違ってきますのでね。で、こうオンラインの中で見せるパワポの作り方のポイントであるとか、そういうのもお伝えしたら喜ばれますね。あとはそれを作るの時間かかるよねっていうふうによく聞くので、いや、こうやったら、時短できるよ、みたいな話をして、そういう方法あったのって言って。そう。で、今日のね、お昼も、その、ルームが100人超えたから100人超え記念ライブしますって言って、今日のお昼間にやってたんですけど、ギリギリまで前に告知してたんですけど、ちょっと直前に言ってなくって、でも私もちょっと、いや、どうしようかなって思ってたところもあって、1時間前にゲリラ的に告知したんですけど、それでも結構来てくださってね。そういう風にやったらよかったみたいな、喜んでいただけて。ちょっとそれ私も入れてください。はい、ぜひぜひ。だからね、やっぱり自分の仕事に合わせてね、そのパワポなんかも、見よう見まねで覚えてこられた方がほとんどなんですけど、その、ちょっとしたところでね、いや、これ聞いてよかったわっていうところがね、喜んでもらえたんですよね。で、今日もその反応が良かったのがね、パワポって真っ白の画面に作っていってます？なんか今はこれに当てはめるといいよみたいなのもあったりしますけどね。グリッド線って出るのは使ってます？私は使ってないですね。そうなんですか。レイアウト整えるのにね、そのグリッド線を表示させると、ものすごいレイアウトしやすいんですよ。なるほどね。そう。こんな方法あったんですねって言って、そこに反応があったのと、あとはね、反応があったのが、テキストボックスをね、いくつか、4項目か5項目かこう並べといて、で、それをこう、一言言うごとにこう、順番に出していったりとかしますでしょ。そういう出し方ってよく、プレゼンなんかでするじゃないですか。で、ああいう時に、その、テキストボックス一つずつ作っていくから、ちょっと微妙にずれたりしません？縦揃えんの。しますね。あれ縦揃えんのにね、なんかちまちまこう、マウスで動かしたり、あとはこの十字カーソルで動かしたりしながら、行き過ぎたとか、ここもうちょっと感覚揃ってない。これちょっと均等じゃないわとかないです？
うんうん、ありますあります。あれ一瞬でできるんですよ。一瞬でできるんですか？うん、一瞬でできる。お、一瞬で整う方法があるんですよ。知りたい。知りたい。そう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 。テキストボックスを、まあ、例えば4つあるとしたらね、その4つを、シフトっていうのを押しながら、まとめて順番に4つとも選択するんですよ。うんうん。で、それで、一応、左合わせやったかな、なんか表示が出て、それを合わせたら、その、出たり入ったりなってんのは、ピッて一瞬で揃うんですよ。おー。で、あとは上下揃えって言って、4つが間隔バラバラやったとしても、一番上はこの辺ね、一番下はこの辺ねって大体の場所決めとくんですね。で今その4つを選択した状態で、その4つ選択した状態で、今選択された状態で左にぴったり合ってますよね。で、その合ってる状態のまま、今度は上下揃えっていうのをやったら、これが4つがピッて一瞬で等間隔になるんですよ。そしたら、その、ちまちま直す作業なんあれは何の手間だったみたいな。本当ですよね。そう。結構ね、知らない方も多いですもんね、その辺ね。そうそうそう。私もだからそれ知った時にね、今までのテーマは何やったんやろって思いましたもん。こんな便利な方法があったなんて。ねえ、なんかもうちょっとした本当に工夫でね、いそうくらでもなんです。時短になるんですよね。うん。知ってるのと知らないのじゃ本当に大違いですもんね。そう。なので、毎日1ネタ投稿を目指してます。すごーい。もうそしたらパソコン教室とかね、行かなくて済みますもんね。うん。そんなに大盤振る舞いで教えてるんですか？大盤振る舞いで。まあ、あと、大盤振る舞いな感じなんですけど、なんていうのかな。まあ、その中でね、やっぱり説明してても、いや、ちょっとみんなに紙じゃない、PDF とか画像とかでは毎日説明出してますけど、で、あとその中でも無料勉強会なんかもしてますけど、それでもやっぱりみんなでせーので聞いたり、書いたもの見たりしてわからない、もうちょっと知りたい。個別に自分のペースできちっと学びたい方には、コンサルみたいな形でお伝えすると。そんな感じ。なるほどね。やっぱりね、個別じゃないとなかなか難しい方もいらっしゃいますもんね。いらっしゃいます。もうでも、もう個別にしたらもうそっからすごい早いです。自信なかったあの人は一体どこに行ったんでしょうみたいなぐらい、ぐーって、もう全然表情変わるので。ね、なんか苦手意識あるだけでね、仕事も楽しめなかったりしますもんね。そう。なので、生き生きされてるから、そうやってね、勉強会参加したり、ちょっと個別相談でね、サポートさせてもらったり、実際にもレッスンを受けていただいたりしてね、よかった、できるようになってっていうのをね、聞くのが私はすごい生きがいなんです。本当ですね。いや、素晴らしいですね。なんかすごいね、いいテクニックいろいろ教えてもらっちゃいましたね。はい。まあね、そんな、かずみさんですけども、ね、私も参加させていただくんですけども、オンラインビジネス、エキスポですね。はい。に出展されるんですよね。はい。はい。そうなんですよ。もうね、素晴らしい起業家さんが、もう多数出展するっていうね、本当に大型イベントになっておりまして、もうね、なんか700人以上ご登録いただいてるそうですよね。大型ですね。700人まで4日 ?5 日集まったの。ね、ほんと数日ですよね。10日からですよね、申し込み受付したのって。そうですね。10日からスタートしてますので、5日間ですよね。そう。5日間で700人って、ちょっとすごい人数やんって。もうね、それ報告聞くたびに、100人増え、100人増えっていう感じなんで。そうそうそう。そう、びっくり。ね、100人単位で増えてってるんですよね。はい。そんなね、イベントに出展するんですよね。で、かずみさん24日でしたよね。そうです、24日です。はい、そうなんです。私もね、24日に。同じ日ですね。そうなんです。出させていただくんですよね。じゃあちょっとね、LP の方、皆さんにもお見せしたいと思いますね。はい、見えますでしょうかね。はい、オンライン
はい、オンラインビジネスエキスポっていう形で8月23、24、25日の3日間ですね、20時からスタートいたします。はい、最新の集客や売上アップの秘密が盛りだくさんっていうことですね。はい、今ね、かずみさんも教えていただきましたけど、もうパソコンね、スキルアップしたら、もう自然と売上アップしますよね。しますね。もうそこにうん。時間をたっぷりかけるのと、もうそこサクサクできるので、効率全然違うと思うし。うーん。うん。ねえ、ほんとに。そう、やっぱり時短っていうのもね、すごく大事ですしね。あとそうはスキルなんですよ。が上がるだけでほんとにおしゃれ度が変わってきますよね。変わってきます。うん。やっぱりね、いや、人ははい。おしゃれなのがいいですもんね。いいです。うそう、だーん。からね、もう、こう作業を簡単にできたら、おしゃれにするとか、見栄え良くするとかね、そっち側にエネルギー使えますんでね。うんうん。うーん。そうですよね。もうほんとはい。に苦手とかできないってなると、うん。もうとりあえずこれでいいやみたいな感じでね、なっちゃいますいうね。方も多いんじゃないかなと思いますよね。そうそう、クオリティ上うん。げる方に使えるのでね。うんううん、ーん。ね。ほんとですよね。うん。はい。ということで、ほんとに様々なね、専門家さんがブースを出展するっていうね、もうオンラインで回れちゃうっていう、すごうん。いイベントなんですよね。そうなんではい。すね。出展者もね、バーっと見ていきたいと思います。23日ですね。ほんとにね、もう売れっ子の起業家さんがたくさん出てますよ。はい。皆さんも、見たことあるっていう方いらっしゃいますかね？そうそうはい。たるメンバーですよね。うん、ほうんとに。ん。素晴らしいですよね。はい。そしてデイ24ですね。24日です。はい。私はい。たちはこの日ですね。そうですね。よいしょ。ほんとにもう素敵な方ばっかりでね。はい。私が今、並んでました。並んでるん。ラッキーみたいな。はい。ということで、はい、かずみさん、セミナーレッスンのオンライン化に必須のパソコンスキルっていうところを教えてくださるんですよね。はい。はい。じゃあちょっとね、もうちょっと詳しく聞きたいなと思うんですけど、先にね、Day3、25日も見ていきたいと思います。はい。本当に素晴らしいですね。何人いるのっていう感じですよね。すごい人数ですよね。すごい人数。すごい人数。この方たちのお話がね、1回で聞けちゃうっていうね。1回、3うん。日に分けてではありますけどね。うん。はい。っていうこんな形になってますね。もうすでにね、700名以上がご登録していただいております。まだの方はね、ぜひご登録いただきたいなと思いますね。はい、ちょっとコメント欄にね、かずみさんのリンク貼らせていただければと思いますので、まだ登録してない方はぜひね、登録しといてください。はい。はい。ということで、かずみさんは、このエキスポではどんなお話をしてくださるんですか？あの、先生として、あるいうん、は、お店としてもね、これから、こう、売れていくっていうのは、やっぱりね、お客様の声をどれだけ大切に取り上げるかっていうところだと思うんですね。うん、で、私は今回お伝えしたいと思ってるのは、Google フォームっていうね、簡単にアンケートを作って、それを簡単に集計できる方法があって、知ってる人は知ってるんですけど、まだうん、ご存知じゃない方たくさんいらっしゃるんですね。うん、うん。で、お客様の声ってやっぱり私たちにとったら宝やと思うんです。で、私たちにいただいたフィードバックを今度は自分の商品の改善に活かしていくとか、セミナーの改善に活かしていくっていうことでね、お客様にできるだけこう寄り添った、いい形のものに、整えていくのに、すごい貴重な、資料になってくると思うので、そういうん、うのをね、特に、企業初期の人、私も今、勉強会なんかでそれいっぱい集めさせてもらって、もう一つ一つ見て、これ今度改善していこう、これ改善していこうっていうね、すっごい財産になっているので、そういうのをね、簡単に、集める方法、それ作る方法があるので、それも、今までだったらね、アンケートって手作業でこう控えてっていうことをしなきゃいけなかったけど、Google フォームってもうそれ勝手で、自動で資料が出来上がりますし、ご意見の配分なんかもグラフからもすぐにできるんですね。だからうん、まだご存じない方ぜひ知ってほしいですし、で、あとは、
このズームでね、こうやって人にお伝えする自分のセミナーを聞いていただく、あるいは自分の商品のお話聞いていただく機会が増えてるんですけども、やっぱこっち側に立つものとして、見せ方がね、もったいなかったら、せっかくいいものが伝わらない。なので、こういうオンラインで伝えるときのコツっていうのがありますのでね、その辺とかをね、お伝えできたら、まあ30分なのでね、お伝えできることは限られてると思うんですけれども、きっと知ってたら、ワンステップもツーステップも上がれるようなお話をさせていただこうと思っています。はい、なるほど。これはちょっと必見じゃないですかね。じゃあ、やっぱり企業初期とかのね、方には特に聞いていただきたい内容ですかね。はい。ねえ。企業初期あるいは、もうすでにされてる方でも、パソコンのとこで引っかかってる方。いらっしゃいますね。いらっしゃいます。はい。これもったいないのでね、そこでつまずいてたら、やっぱりお客様と、せっかくね、皆さんいいスキルとか経験をお持ちで起業されてますからね。そうなんですよ。もうすでにね、実績あるのにパソコンが苦手で、そこで引っかかってるのがすごくもったいないので。はい。その辺がサポートできるようなお話ができたらいいなと思ってます。そうですね。オンライン化ね、もう今必須ですので、つまずいている方がいたら、もう本当にかずみさんにぜひね、会いに来ていただきたいなと思いますね。はい。はい。ちなみになんかこれ参加すると、プレゼントとかあったりするんですか？はい。当日ね、お話しした内容の、抜粋みたいな形で PDF をプレゼントするのと、で、やっぱりね、PDF っていうのは、こう文字で書いて、画像も入れますけど、そうじゃなくって、なんか、実演動画みたいなのがね、あるとやっぱり分かりやすいので、ちょっとそれも用意しようと思っています。わー、これはちょっと見たいですね。なんかね、先ほどもちょっとね、ワンアドバイスというか、ね、テクニックちょっと教えていただいたので、まだ見てないね、ぜひアーカイブで見ていただければと思いますけど、ね、そんな本当にパソコン、ね、日常的にオンライン化になってから必要になってきてますので、はい。そういうね、本当にちょっとしたテクニック知るだけで、はい。全然ね、本当に楽しく起業進めていけることだと思いますのでね。はい。はい。その動画もちょっと必見ですね。ありがとうございます。はい。ということで、じゃあ皆さんぜひね、キスポの24日ですね。はい。20時から、はい。かずみさんのブースぜひ訪れてみてください。はい。で、そのついでにね、私の方もぜひ。そう、ゆりこさんもね、同じ日ですので、ぜひ回っていただきたいです。ちらっとね、私の方は文章術の方ね、ちょっとお伝えしたいなと思っておりますので、どっちもね、参加していただけると嬉しいなと思います。書いて発信するのって大事ですね。ね。もう本当に思います。そうなんですよ。なので、文章の方はぜひ私の方、学んでいただいて、その文章をぜひ PDF に落とすやり方っていうのを、かずみさんにね、学んでいただければいいのかなと思います。はい。はい。はい。ということでね、もうあっという間に時間になってきちゃいましたね。はい。皆さんなんかかずみさんに聞きたいことあったら今のうちですのでね。ぜひ聞いてみてくださいね。はい。ということで、本日はたくさんね、いろんな、お話ありがとうございました。こちらこそ、もうゆりこさんね、すっごい上手にお話引き出してくださる。もう私喋ってるのが楽しくてね。ほっといたらなんぼでも喋りますよ。そう、このね、関西弁がすごい私心地よくて。もうね、ちょっとね、もうこれ標準語なんで私の。これをね、変えたら、なんか自分が本音を喋れなくなるような気がして。もうそのまま素で行かしてもらってます。すいません。いや、もうほんとなんかね、このコロナで沈み切った感情をね、かずみさんとお話しするとすごい元気になれるんじゃないかなと思います、ね。いやー、そんな言ってもらったら嬉しいです。じゃあ最後に見ている方になんか一言とかありますか？はい。今回ね、40人を超える講師陣で今回エキスポさせてもらうんですけど、もうね、今のあなたを2歩も3歩も背中を押すようなことをいっぱい用意して回ってますので、ぜひ登録していただいてご参加いただけたらと思います。力強いですね。いいですね。背中もぜひ
おされに皆さんもう押しまくります。ね、もう本当に楽しいと思いますので、かずみさんのブースぜひ行ってみてください。ゆりこさんのも行ってください。ありがとうございます。はい。では、もう30分になりました。あっという間でしたが、これで終了にさせていただきたいと思います。はい。本日はパソコンスキルコンサルタントの山本和美さんにご参加いただきました。和美さんありがとうございました。ゆりこさんありがとうございました。皆さんありがとうございました。はい。では皆さん、今日も輝きままでお過ごしください。はい。では、おやすみなさいの方もいるかな？まだちょっと早いかなはい。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。失礼します。